このチームのためだったら私は何だってやりますよ。オーケー、いい心がけだ白いの。名前を覚えてあげて。ほい、ということで今回からこの妖怪ウォッチバスターズ白犬隊をやっていきたいと思います。ってことで初めからみんな出てきた。名前を決めよう。白犬隊、あなたの名前を決めてください。通信プレイで相手に公開されるプレイヤーの呼び名になります。あゆなで、はい、オッケー。白犬隊。おお、この作品はフィクションです。実在の人物、地名、団体などには一切関係ありません。もちろん。うん、聞いてきた。え、なに、鬼時間。鬼時間、トラウマの演出やん、ちょっと。悪しき妖怪が暴れ回る恐ろしい現象。嫌よね、鬼時間。マジで妖怪ウォッチの中でさ、めっちゃ嫌な時間なんよね。恐怖のどん底に叩き落とされる妖怪たち。妖怪同士でも怖いんよね、鬼時間って。正義の心に燃える妖怪たちが立ち上がった。え、なに、妖怪ウォッチバスターズってさ、彼らの名は、その鬼時間をメインとした妖怪ウォッチバスター話。いや、私さ、どんなゲームかもよく分かってないよね、妖怪ウォッチバスターズ。存在自体は知っとったんやけど、え、勝手にさ、ポケモン不思議のダンジョンみたいな感じやと思ってたんやけど違うん。恐れを知らないクレイジーなバスターズ野郎たちの物語である。バスターズ野郎。逃げたけど。何これ、バスターズの本部的な、本部、基地的な。お、第1話、落ちこぼれバスターズ。なるほど、よくあるやつね、主人公落ちこぼれ設定みたいなの。ここか、落ちこぼれと噂のバスターズ野郎どもは。お、ブリー隊長。はあ、このチームの隊長として情けないでウィス。え、知ったかぶりの自称隊長ウィスパー。え、隊長じゃないんやねん。本当にやるんですか。あえて言うにゃ、やる気ありまし。いつもぐうたらな猫妖怪、アタッカーやって千葉に。何言ってるんですか。可能を不可能にする男、塗り壁、タンク。まあ、そうやね。素直すぎるイエスマン、ヒーラー、素直。素直はヒーラー。なぜ出てきたんだ、レンジャー引きこもり。外の世界が怖いというのにレンジャーになってるの。今日も逃げてきたんですか。私はバイトなんで、とやかくは言いませんけど、さすがにうちのチーム、受付、過去アルバイト、ふぶきちゃん。どこから。どこから鬼教官ブリー隊長。もうここ元からの名前に隊長って入っとるもんな。ひきこもりトイレにおったんや、あれ。お前らだな、落ちこぼれと噂のチキン野郎どもは。違うにゃん、俺っちはチキンじゃなくてキャット、猫だにゃん。そういうことじゃない。おそらくチキンというのは臆病者という意味かと。ビクトリア、なんでそうなんやろうね。英語でもチキンって言うん。今日からはこの俺、ブリー隊長がお前らの担当教官だ。ビシバシ鍛えていくから覚悟しろよお前ら。なんで急にやってきたんやろ。どういうことにゃん。何勝手なこと言ってんですか。え、ウィスパーも怒るの、そこ。隊長が自分じゃなくなったけん、元から違ったんじゃないかな。
文句があるならこれを決めた教会本部に言うんだな。あ、なるほど、本部からの派遣。ウィス？教会本部ってあのバスターズ教会のですか？バスターズ教会？バスターズ教会はバスターズの全てを取り仕切る大きな団体です。え、バスターズにおるのにそういうことも知らん感じ？その本部から来たってことはブリー隊長って相当偉いんじゃ。あ、ですよね。ウィスパーすり寄ると思ってよ、偉い人だったら。ブリーさんもお人が悪い。まさか教会本部のお方だったとは。ダサ、態度変わるの早。ウィスパーでウィス。私はウィスパー、このバスターズの隊長でウィス。隊長？お前が？ウィスパーが勝手に隊長って言ってるだけにゃん。うん、やっぱそういう感じね。オーケー。だったらお前はクビだ。今日からここの隊長は俺がやるからな。なんで？クビ。まあそうなるよね。おう、大丈夫？お前ら、この俺が隊長としてやってきたからには、お前らを一人前のバスターズに鍛え上げてやるぞ。まずは挨拶代わりだ。処方の処方から叩き込んでやる。お、チュートリアルですか？これでバッチリ。基本操作 B ボタンでダッシュ、スライドパッドで移動ね。A ボタンで離そう。バスターズハウスではスライドパッドを動かした方向に移動するぞ。まああれよね、この辺は普通の妖怪落ちとそんな変わらん。B ボタンを押しながら移動するとダッシュすることもできる。ただしダッシュし続けるとスタミナ切れになってしまうぞ。やっぱポケモン不思議のダンジョン的な感じかな。まあ、ケイトとか人間が出てこずに妖怪たちだけみたいな感じの世界ってことよね。妖怪たちには A ボタンで話しかけられる。見づらい時は LR ボタンで視点変更だ。あ、視点変更もできる。さらに下画面のご案内を使えばそれぞれの部屋にパッと移動できるぞ。そっちの方がいいやん絶対。あ、でもな、やっぱ直接うろついてさ、いろいろ見たいとかもあるよね。わかるわかる。一人で勝手にパッと移動したくなったらフロア名をタッチだ。覚えておけよ。まあどこどこに行けみたいな、なんか指示があった場合はフロア名でひとっ飛びした方が早いやろ。さあ行ってこい。それじゃあ早速ダッシュで3階の談話室に行ってこい。そこでほのぼのって妖怪がお前らを待っているはずだ。3階談話室にしちゃあ行くか。速攻で速攻で使ってく。ほのぼのかわいい。3階も作り一緒じゃね？全部作り一緒な感じ？部屋。これからブリー隊長ともどもよろしくボーノ。あ、あれよね、テレビでかいよね。このボーノさん、ここで一体何を？ボーノ、ボーノ。さっきから思い寄ったけど、あのランプ嫌やな。キモい。このチームは素晴らしいボーノ。すごく大きな可能性を感じるボーノ。なるほど、このボーノは褒めて伸ばすタイプですね。ミス？そんなことを言われたのは初めてです。ボーノ。4つの役割が全部揃っていてバランスがいいボーノ。さっきのアタッカーとかヒーラーとかタンクとかあれね。でレンジャー？役割？レンジャーって何？妖怪の役割はアタッカー、タンク、ヒーラー、レンジャー、レンジャーの4つだボーノ。アタッカーは攻撃が得意。攻めて攻めて攻めまくるんだボーノ。攻撃のスペシャリスト。タンクは防御の敵を引きつけるのが得意。盾となってみんなを守るんだボーノ。猛攻を受け止める鉄壁の守り。ヒーラーは回復が得意。傷ついて味方を癒してあげるボーノ。仲間を支える戦場の命綱。レンジャーは敵を邪魔するのが得意。多彩な技で敵を惑わすんだボーノ。ほう、変幻自在の工作員、多彩な技で敵を翻弄。なるほど。さらに妖怪の基本パラメータのヘルプが追加された。まあ要は、要は分からない。パラディンとかそういう感じ、盗賊とか。ドラクエの話しよる。じゃあアタッカーのレッジは攻めまくればいいんやんね。ピンポンピンポン、大正解だボーノ。ところでほのボーノさんはここで何をしているんですか？今日からここでみんなのお手伝いをすることになったボーノ。てかさ、こんだけ5人やったんよね、もともとはメンバーが。
5人しかおらんかったのに、こんななんか1回2回3回とかなんかそれ以上上もあったよね。でかくない？基地え、全部有効活用しよった？1人1回とかいうわけじゃないよね贅沢すぎる。お手伝い？ここではミッション出動の前に妖怪の編成ができるボーノ。ふんふん。3階談話室でメンバー編成ができるようになった。妖怪のことなら談話室にいる私、このボーノの出番だボーノ。ふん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 。装備とかも整えられるんね、ここで。ここで私に話しかければ友達になった妖怪を見られるボーノ。さらにミッションに出動する妖怪を選ぶことだってできるボーノ。妖怪の装備品を入れ替えたいときもここでできるんボーノよ。仲間を増やすっていうのはどうやってやるんやろうな。まあ今までのそのメインの妖怪ウォッチと同じように倒して仲間になりたそうにこちらを見ている的な。それはドラクエやな妖怪の装備品を入れ替えたいときもここでできるんボーノよ。ここで妖怪の強さをチェックして万全のメンバーでミッションに挑むボーノ。ブリー隊長が基礎からみんなを叩き直すみたいだから、まずは誰か一人で出動してほしいボーノ。はあ、それじゃあ改めて私に話しかけて。出動する妖怪を選んでみるボーノ。わざわざ一人にならんといかんのか、仲間がおるというのに。まあじゃあジバニャンでいくよね。出動する妖怪ジバニャンでいきます。すでにランクが2種類おるな。気合の一発、百裂肉球、回避、三段攻撃。あ、この辺自分で選んで出す感じ。まあそっか、不思議のダンジョンとかもそんな感じやったっけ。はい、これでオッケーだボーノ。よくできましたボーノ。でもちゃんと最初に使える妖怪選べるんやね、こんなから。なるほどなるほど、とっても勉強になりますね。早速妖怪パッドにメモしておかねば。バスターズハウスの中では妖怪パッドを使うことができるんです。妖怪パッドにはいろんな種類の便利なアプリがあります。アプリがいっぱいになってきたらアプリの並び替えをしてみましょう。 Y ボタンまたはアプリをタッチすれば自由に移動できるでウィス。まあやっぱり自分が一番使うやつとかを前の方に持ってきた方がね。よく使うアプリを最初のページに並び替えておくと便利になりますよ。あと気分によって壁紙を変えてみるのもいいですよ。壁紙も変えれるん。へえ、ね、そういうなんかね、地味なところをチェンジするの楽しいよね。さらに妖怪大辞典のヘルプが追加された。ちょうどいいボーノ、せっかくの機会だからこのアプリをみんなにプレゼントするボーノ。お、バスターズ出動メンバー、出動メンバーアプリを手に入れた。このアプリをみんなの妖怪パッドにインストールしておけば、出動するメンバーが今どんな状態かすぐわかるボーノ。今どんな状態か。おお、それは便利ですね。ありがとうございます。編成ができるわけではなく様子を見ることができるの。どういたしましてボーノ。それじゃあ最後に妖怪パッドを使ったセーブについて説明しておくボーノ。妖怪パッドのアプリ日記を使えば現在の状態をセーブできるボーノ。セーブはミッションから帰ってきた時にもできるボーノ。ゲームをやめる時には忘れずに日記をつけるボーノよ。さあこれでミッション前の準備は全て完了だボーノ。お次はいよいよミッションに出動だボーノ。出動は4階の司令室からだボーノ。ブリー隊長のところへ行ってちゃんと出動の許可をもらってから行くボーノよ。え、スッと行けん感じな。あ、要はブリー隊長からクエストを受けるっていう感じか。やばいやん、屋上まであるやん。地下1階から屋上まで、やば。今までどんな活動の仕方しよったんやろ。司令室へ。このなんか左下の鬼時間中に出てくる鬼のマーク、あれなんなんやろ。100って書いてる。さあお前ら、いよいよお待ちかねの出動だ。ミッションに出動したい時は4階の司令室に集合だ。そして司令室にいるこの俺、ブリー隊長に声をかけてくれ。出動するミッションはこのミッションボードから選べるぞ。ミッションを選んだ後は出動ボタンを押して出動だ。ふんふん。ミッションボードで選べるミッションはストーリーを進めればどんどん増えるぞ。
ミッションに出動する方法はこれで十分分かったな。オッケー。ミス。いよいよ出動ですね。このチームのためだったら私は何だってやりますよ。オッケー。いい心がけだ、白いの。名前を覚えてあげて。そんなやる気マックスのお前にぴったりの役を任せてやる。これは私にぴったりの役？まさか副隊長のポジションとか。ここの1階に停めてある車、バスターズビークルの運転手だ。運転手は？すごいぞ。運転手は仲間を迅速かつ安全に戦場へと運ぶ大事な役だ。まあ、だってウィスパー技とかわからんしな。あるんか、そもそも。実は私、ペーパードライバーで車の運転は苦手なんですが。オーケー。ノープロブレム。そこはガッツでカバーだ。やだ、命預けたくない。そんな。ゴーゴーゴー。よし、じゃあ出動までの流れを最初からやってみろ。まずは俺に話しかけるところからだ。